はい、こんにちは、まとめです。皆さん、リニューアルされたムジラボもうチェックしましたか？一気に新作が発売されたため、まだ終えてないっていう人がほとんどなんじゃないかなと思います。で、今回リニューアルされただけあって、もうクオリティ半端なく高いです。だからこそこのタイミングを逃すのは超もったいない。そこで今回リニューアルされたムジラボの中からおすすめのパンツ紹介させていただきます。実際に着用してシルエットを見ていきますし、コーディネートも紹介していきますし、洗濯実験とか、あと重さとかをね、測ったり徹底的に深掘りして解説していくので、この動画さえ見ておけば買う前に悩むことなんてありませんし、買った後の心配もありません。自分に合った買い物ができるので、いつも以上に満足感を得られます。ということで、今回紹介するのはこちら、ムジラボの、カシミヤコンタックパンツという商品で、税込みで 12,900円です。このパンツ、どんな人におすすめなのか結論からお話しさせていただきます。万人向けの高級黒パンツ、それもコスパ高いものを探したい人に非常におすすめで、なぜなのかっていうと、カシミヤコン、ウールとカシミヤでできた高級生地なんですよ。おまけに超綺麗なシルエットで誰もが使いやすい。僕は、黒パンツだったらユニクロ GU から始めて、それでね、ファッションハマって、もし本当にハマれたらもっと高いね、黒パンツ行きましょうみたいなお話をよくしてるんですけど、これならもうね、いきなり上がりで大丈夫です。黒のテーパードパンツ、これ持っとけばもう大丈夫なんです。逆に言うと、すでにハイブランドでね、洋服買ってるよって人からすると、別にこれね、新たに買い足す必要はないかなと思います。それでは実際のね、こちら購入品を使いながら、このパンツを激推しする理由を解説していきます。まずはね、最大の特徴でもある商品名にも入っている素材から見ていきましょう。冒頭でお伝えした通り、なんとカシミヤが入ってます。ファストファッションでカシミヤが入ってるパンツなんてまずありえないんで、ほんとね、これ 12,900円でファストファッションで聞くと高って思うかもしれませんが、マジで爆安中の爆安です。で、カシミヤってよく聞くと思うんですけど、何なのって、実際どんな素材なのって思ってる人も多いと思うんで、そこからね、お話ししていくこうと思いますが、カシミヤのルーツからちょっと見ていきたいなと思います。カシミヤ、皆さんご存知の通りの高級生地の代表格的な素材になっていて、古くはステータスシンボルの一つとしても使われてきた素材です。とにかく希少なんですよ。レアでなかなか手に入らない素材なんで、昔はですね、王族のみに使用が許されていたと言われています。そんな歴史もあったり、まあ、実際にね、これ仕入れるだけでめっちゃお金かかるんで、カシミヤってほんと高いんですよ。ただね、言うてこれね、カシミヤ入ってるの 12% なんですよ。 12% っていう数字を見たら、まあそんだけじゃんみたいな、実際カシミヤパンツじゃないじゃんって思うかもしれませんが、 12% って結構めちゃくちゃ入ってる方で、 2,3% とかでもめちゃめちゃ高くなるんですよ。しかもこれってカシミヤと、あとウールなんで、まあ、ナイロンも入ってますけど、カシミヤとウールで大半構成されてるんで、マジで高級原料になっています。で、まあ現代でもカシミヤってやっぱり高級素材なので、今のねトレンド的にも積極的に取り入れていきたい素材になっていて、まあそれ何なのかっていうと、現代ってクワイエットラグジュアリーのねトレンドがありまして、それってどんなトレンドなのかっていうと、素材で見せるようなねトレンドなんですよ。シンプルなデザインでサイズ感的には結構大きくて、それをドレープ聞かせて高級な生地をたっぷり見せるっていうね、クワイエットラグジュアリーっていうトレンドが来ていて、まさにそれにぴったりなアイテムだったりします。おまけに今クラシカルトレンドもあって、このパンツって大人っぽさもありますし、フォーマルでオーセンティックで紳士的なねイメージがあるパンツなので、クラシカルトレンドにも非常にマッチしています。で、こういった高級原料、ウールとかカシミヤをね使ったアイテムでありがちなのが、確かに原料めちゃめちゃ高級だけど、相当薄いものとかあるんですよ。で、薄いとやっぱりね、ある程度コストを抑えられるわけですね。使えば使うほど高くなるんで、比例していくんで分かりやすい話なんですけど、これはしっかりと肉厚で、秋冬用のパンツといってね、何の問題もありません。結構冬寄りのパンツです。基本的にメンズファッションってオールシーズン用のパンツばっかりなんですよ。例えばデニムとかって本当はね春夏寄りなんですけど、秋冬でも実際履くじゃないですか。冬にデニムってまあまあ寒いんですけど、言うて街中見ても履いてる人多いと思います。それぐらいね、メンズファッションってそこまでパンツに季節感っていうのをね求めているわけじゃないんですけど、そこをねしっかりしてあげると機能性的にも過ごしやすいですし、見た目的にもよりねおしゃれに見せやすいんですよ。こういった秋冬用のパンツ持ってる人って非常に少ないと思うんで、季節感を取り入れるっていう意味でもとてもおすすめしたいパンツになっ
っています。生地のねこの表のね表面感もすごく良くて、カシミヤコン、ウールコンっていうのがしっかりと伝わる素材になっていますし、肉感もありますし、12,900円のパンツでこの生地感で文句言う人はもう一人もいないんじゃないかなっていうぐらいすごくいいです。で、商品ページ見るとカシミヤコンっていうところで軽さを歌ってるんですよ。すごい軽いパンツですよって。でも実際どうなのかっていうところね、今回はちょっと検証していこうと思います。やっぱり秋冬用のパンツってオールシーズン用のパンツと比べたら重たい印象があるじゃないですか。そういった方も多いと思うので、実際にねちょっと測りを使って重さ検証していきます。はい、今回こちらのね測りを使っていきたいと思います。こんな感じになっています。 0.7 ですね。なんで 700g なんですけど、ハンガーが 170g だったんで 530g か、実際535かなぐらいの重さになっています。で、他のパンツも測っていきます。続きまして、こちらアーダーエラーのパンツなんですけど、ウールコンのパンツになってるんで、まあ同じようなジャンルなんでね、ちょっと比較していこうと思います。 845g っていうところで、700g 実際ねちょっと着るぐらいの重さなんで、そこそこ重さ違うかなっていうところですね。続きまして、ユニクロのヒールテックパンツですね。こちら秋冬用のパンツなんで、そこそこ重いはずなんですが、ウールとか入ってるわけじゃないんで、言うてもそこまでいってないかなと思いますが、735なんで結構こう思ったより重いですね。まあ大体 600g 切るぐらいになっています。最後にですね、オールシーズン用のパンツと比較してどうなのかっていうのを見ていこうと思うので、ユニクロのねレディースのタックアイドパンツ測ってみたいと思います。ということで、600なんでこれがやっぱり一番軽いですね。ですね、つまり 430g ぐらいかになっています。ということで、無印のタックパンツ、カシミヤコンのタックパンツはオールシーズン用のねこのパンツと比べたらちょっと重いんですが、秋冬用のパンツと比べたらまあまあ軽いっていう結果になりました。正直個人的にはパンツの重さそこまでねこだわってるわけじゃないんで、別に重くてもいいじゃんとも思うんですけど、気になる人も多いかなと思って、ちょっと新しいパートね試行錯誤して今動画撮影してるんで試してみました。ということで、次は洗濯実験です。カシミヤコンでウールも入ってるっていうところで、洗濯したら実際どうなるのか気になってる人も多いと思います。なので実際に洗濯してみました。一般的な家庭用洗濯機でおしゃれ着モードにして洗っています。次はね、こちらのパンツのデザイン見ていこうと思います。いつもの通りなんですけど、ただデザインのお話するだけじゃなくて、おしゃれになりたい男性に向けてファッションのロジックだったり知識もね交えてお伝えしていこうと思うので、ぜひね飛ばさずに聞いていただけたらなと思います。ということでね、こちらのパンツのデザイン見ていこうと思うんですが、いわゆるスラックスになってますね。どういうところからそれがわかるのかっていうと、例えばここクリースが入ってるんですよ。センタークリースっていうこの縦線みたいなのが入ってるじゃないですか。プリーツとも言うんですけど、スーツとかで履く時のパンツスラックスって言うんですが、そのスラックスってこれ入ってますよね、センタークリース。そのディテールがあったりとか、まあもう別に説明しないでもね、パッと見の印象でスラックスじゃんってなると思うんですけど、まあその感覚で全然問題ありません。細かく見ていくとどうなのかっていうところをね僕はやっていこうと思うんですが、ここにタックが入ってるんですよ。タックっていうのは、まあいわゆるつまみみたいな部分ですね。ここに余分に生地を取ってボリュームを出してるわけです。これによってちょっと太さを出したりとか、クラシカルの印象を強めてくれたりとか、そういったねディテールになっています。で、後ろこんな感じで実はねゴムが入っていますね。後ろをゴムにすることによってベルトなしでも着用できるよっていう便利なパンツです。ただベルトループがついているんで、別にベルト通して着用することも可能になっています。で、一つポイントとしては、後ろがね、ゴムになっていると、バッグがゴムになっているっていう、作りなんですけど、ドローコードがついているわけじゃないんで、縛って着用できるっていうわけじゃないです。ある程度融通は効くんですけど、ギュッと締め上げることはできないんで、締めて履きたい人は、ベルトをつけた方がいいかなっていうところです。で、まあ、ポケットの、ね、形状一つとってもすごく大人っぽい作りになっていて、変にねカジュアルダウンしていたりはしないんで、まあ、いわゆるスラックスの作りでカシミヤコンでやってくれたよと、まあ、オーソドックスなスラックスでいい素材で綺麗なシルエットだってみんなが求めてるようなねところだったりするんで、それを 12,900円でやってくれたっていうのはもう感謝しかないなと思います。先ほど少しお話ししたんですが、今クラシカルトレンドというものが来ていまして、数年前まではストリートのトレンドがねやっぱ活発だったんですけど、そこから少しずつクラシカルトレンドへと移り変わっているわけです。基本的にファッションのトレンドって、まあ、ファッションじゃなくてビジネスか何でもそうなんですけど、トレンドって反動が起きるものなんですね。人々のね人間の飽きと密接にね結びついているんで、例えばすごい太いシルエットが流行ったら次細いシルエットが流行りますし、その後また太いシルエットが流行ると、ただ元に戻るわけじゃなくて少しずつ変わって、リバイバルされていくものなんですけど、ストリートと
トレンドって言うとやっぱりね、スウェットのパーカーとかね、パンツとかね、ちょっとカジュアルでスポーティーなものとかが多かったんですけど、対してクラシカルトレンドになると、パンツだったらスラックス、上だったらジャケットとかシャツとかニットとかね、小物だったらベルトだったり、あとネクタイだったりとか、この辺りがトレンドになってくるわけなんですけど、こういったスラックスのパンツはまさにクラシカルトレンドど真ん中のアイテムなんで、トレンド的にもゲットしておいてほしいなと思います。ということで続きまして、実際にこちらのパンツを着用してシルエットを見ていきたいと思います。現代のシルエットのトレンドに関する話も交えながら分かりやすく解説していくので、ぜひご覧ください。身長170センチ、体重55キロの僕が M サイズ着用するとこんな感じのサイズ感、このようなシルエットになっています。横から見るとこんな感じで、後ろはこのようになっております。はい、ということでこちら無印のカシミヤコンタックパンツなんですけど、どんなシルエットなのか見ていきたいと思います。まずね、この太もも部分ちょっとゆとりがありますね。ややワイドかなぐらい、ストレートがワイドかなぐらいになっていて、先端に向かって少しだけ細くなっていくようなシルエットです。いわゆるテーパードシルエットですね。先端に向かってだんだん細くなっていくシルエット、テーパードシルエットっていうんですけど、ちょっとずつ細くなってますよね。強烈なテーパーとかって言われたらそんなことがなくて、ちょっとだけかかってるっていう感じなんですけど、やや緩めのパンツ、ややワイド気味、まあ、ストレートとワイドの間ぐらいで、そこから少しテーパードしていくと。で、レングスがちょっとだけ長めになってる。全体的にちょびっとだけ緩い作りになっていて、それをテーパードで締めてるといった形になっています。基本的にパンツってコーディネートの土台となってくる部分なんで、パンツだけはシルエット、トレンドに乗っておいた方が圧倒的に使いやすいんですよ。で、現代のパンツのトレンドのシルエットってどんなものがあるかっていうと、もっとはっきり太いね、袴みたいなパンツだったりとか、ネクストトレンドで着ているのが結構細身のパンツだったりとかだったりするんですけど、こちらのパンツどちらにも属してないですよね。いわゆるテーパードシルエットになってるんで、めちゃめちゃ太いわけでもないし、めちゃくちゃ細いわけでもないと。じゃあダメじゃんっていう話になるかもしれませんが、テーパードシルエットだけは定番で使い続けることができるんですよ。なぜなのかっていうと、これはね、本当にスタイルがよく見えるパンツになっていて、どうしてこれがスタイルよく見えるのかっていうと、どんな足の形の人が履いても同じシルエットが出るからなんですね。例えば太も部分ちょっと太いじゃないですか。だから足が太い人が履いても細い人が履いても、まあ分からないわけですよ、隠れてるから。ただね、そのまま太いだけだと人間の目って細いものの方が長く見えるんで、太すぎるとそんなにね、足が長く見えないわけですね。つまりスタイルがよく見えないわけなんですけど、これは先端に向かって細くなっていくと。で、人の視点は三首に集中するもので、三首って下半身でいうと足首に当たるわけなんですが、この足首部分が細くなってると全体の足が細く見えるわけです。ということはつまりどうなってるのかっていうと、どんな足の形の人が履いても同じシルエットで、同じシルエットっていうのはどんなシルエットかっていうと、細身のシルエットに見えているっていうところでね、履くだけでスタイルが少しよく見えるパンツになってるんで、多くの人が非常に合わせやすいパンツなんですね。じゃあ逆にそのパンツ最強なのかって言ってくると、誰もが合わせやすいからこそ物として差別化しづらくなってくるんで、どちらかといったら今のトレンドを加味して考えると、初心者とか入門者に非常におすすめのパンツです。ということで、一つ目のコーディネートを作ってみました。ジャケットに T シャツにスラックスに革靴っていうコーディネートなんですけど、まあ、このタックパンツ、いわゆるスラックスなんですけど、このスラックスを扱うときに簡単なのが、まあ、ジャケットで合わせるっていうところなんですが、ジャケットスラックスって、まあ、スーツの組み合わせじゃないですか。ここを固めておいて、他でカジュアルダウンしていくっていうのが非常におすすめです。で、初心者のうちはできればカジュアルダウンもね、肩にね、カジュアルにしすぎない方が扱いやすかったりするんで、ビジネスとかだったら普通ここにシャツを入れるわけなんですけど、シャツじゃなくて、まあ、T シャツにしておこうと。ただ T シャツなんですけど、一番フォーマルなからのブラックにしといて、カジュアルすぎないようにしておくと。で、シューズも革靴なんですけど、 U チップっていうね、カジュアル用の革靴になっているというところで、まあ、革靴って大枠ではね、大人っぽいアイテムの中でちょっとカジュアル寄りになってたりとか、 T シャツっていうね、大枠ではカジュアルなアイテムなんですけど、黒にすることによってちょっと大人っぽくフォーマルにしていたりとか、そのあたりで少しずつカジュアルダウンをしたっていうコーディネートにしています。で、それだけだとちょっとつまらないなっていうところで、最近クラシカルトレンドなわけですよ。長らく続いたストリートのトレンドからだんだんね、移り変わって、クラシカルフォーマル、大人っぽいね、そういった着こなしがトレンドになってきているわけなんですけど、だからこそそれを着こなしで取り入れるにはっていうところでタックインしています。まあ、スーツスタイルとかの着こなしだとタックインが当たり前じゃないですか。そこから引用してタックインスタイルを T シャツでしているといった感じのコーディネートになっています。続きまして、2つ目のコーディネート、今度はね、一気に冬スタイルになってますね。さっきはね、まあ、秋と冬の間ぐらいかなっていうコーディネートだったんですけど、今はね、まあ、冬でもいけるようなコーディネートにしています。長丈のコートで合わせただけの超簡単コーディネート
で、まあ、ポイントは一つだけあって、こういうパターンの時黒を使わないっていう。冬のコーディネートってすごく重くなりがちなんですよ。理由としてはやっぱりね、黒のコートを選んでしまうからっていうところにあって、黒のコートを選ぶこと自体は何も悪いことじゃないですし、やっぱりね一発目ね手に入れるなら黒のコートおすすめなんですけど、黒のコートで、黒のパンツ相当重くなるわけですよ。で今回主題がパンツだったんで黒じゃないコートで合わせているっていうだけなんですけど、この黒パンツ生かしたいなら黒じゃないコートで、こういった感じの巻き下丈のコートで、まあ、タックインしてもいいですし、タックアウトしてもいいですし、ほんとバサッと羽織るだけでコーディネート完成するんで、非常にねおすすめです。こういうでかいコート一つ持っておくと、これね羽織るだけで勝手にワイラインシルエットが作れるわけですよ。上半身のボリュームが大きくて下半身のボリュームが小さいシルエットをワイラインシルエットと呼ぶんですが、そのシルエットを使うとスタイルがすごくよく見えるわけですね。こういった大きいコートってスタイルをよく見せないと着こなしが難しかったりするんで、着こなしをよく見せる工夫をした方がいいんですが、このタックパンツ裾部分が細いと言ったじゃないですか。だから大ぶりのコート羽織ると上はでかくて下は細いが勝手に完成するわけですよ。なので適当に羽織っても様になったりします。まあ、こんな感じでね2つコーディネート作ってみたんで、ぜひね参考にしていただけたらなと思います。ということで、こちらのパンツデザイン、素材、シルエットいろいろとお話ししてきたんですが、カラーはですねこのブラック、黒がね一押しなんで、とりあえずこのブラックから見てほしいなと思います。デザインも良くて、素材めちゃめちゃ良くて、シルエットも綺麗で万人向けっていうところで、本当におすすめのパンツです。はい、ということでここから CM コーナー行きたいと思います。僕のブランドね、シティの中でも一番人気のヘリテージっていうジュエリーラインがあるんですが、その中でも次リリースしようと思ってる新作の中から、こちらの一部ね、この1アイテムだけ紹介させていただこうかなと思います。まあ、1分ぐらいね、紹介したいなと思っているので、興味ない人は全然飛ばしちゃってください。どんなアイテムなのかっていうと、こんな感じで、以前からねリリースしてるうちのアイコンリング、シティリングというものがあるんですけど、それのアップデートバージョン、ダブルリングにして、石もついてると。石とかはね前からやってるんで、このダブルになったところがアップデートバージョンなんですけど、もうめちゃめちゃ気に入ってて、次のリング、まあここをつけてるリング、次出てくるやつらばっかりというか全部そうなんですけど、その中でも一番人気の可能性あるんじゃないかなと。これかサムリングか、まあこれか、この3つちょっとね人気集中しそうなんですけど、中でも一番これなんじゃないかなと思ってるんで、気になる人はねちょっとお待ちいただけたらなと思います。 3,4 ヶ月以内ぐらいにはリリースできるんじゃないかなと思っています。ということで今回の動画は以上となります。このチャンネルでは次の洋服何かをテーマに、ユニクロ、GU、無印などファストファッションアイテムを知り尽くした僕がおすすめのアイテムを紹介しています。実際に全アイテム購入するっていう他のチャンネルではありえないことをしているのがうちのチャンネルの強みです。まだチャンネル登録してない人は今すぐチャンネル登録していただけると嬉しいです。絶対に後悔はさせません。ちなみに僕はシティというオリジナルのアパレルブランドを展開していまして、毎週金曜日に新作アイテムをリリースしています。概要欄にストアのリンクを載せておきますので、おしゃれなアイテムをお得な価格でゲットしたいなんていう方はね、この機会にぜひチェックしてみてください。ご視聴いただきありがとうございました。バイバイ。